親子の姉ちゃん。くっつき人間。僕はずっと歩き続けただけだった。くっつき人間。僕が歩くと、僕の体にいろんなものがくっついてくる。街を歩けば、街中のものが僕の体にくっついてきた。お店の看板、道沿いのベンチ、タイヤやお鍋、街中のものがくっついてきた。僕は気にしないで、そのまま歩き続けた。僕が森を歩くと、森中の生き物が僕の体に集まった。小鳥、リスの親子、昆虫までくっついてきた。さらには木の枝までもくっついてきた。それでも僕は歩き続けた。何日も何日も歩き続けた。僕の体にくっついていたパンをカモメにあげることにした。僕が休んでいたら犬がやってきた。歩くたびにいろんなものがくっついてきた。そして僕は人から見えなくなっていった。僕の体にくっついたものを誰かがこっそり持っていった。僕には気がつかないでいろいろ持っていった。会社の社長さん、お店の人、おじいさん、おばあさんもやってきた。
動物たちもやってきた。僕の体にくっついていた食べ物を全部持っていった。僕は久しぶりに軽くなって思わずスキップした。ある時小さな女の子が後ろから近づいてきた。僕は足を止めた。女の子はずっと僕を見ていた。そして微笑んだ。また僕は歩き出した。すると今度は男の子が岩場のところで泣いていた。僕はまた足を止めてそっと男の子の顔を見た。男の子もじっと僕を見た。僕には女の子の微笑みがくっついていた。僕は何もしていない。ただずっと歩き続けただけだった。気がついたら地球をぐるっと一周していた。僕は歩く宝物と言われた。僕の体にはたくさんのものがくっついていた。